吉田輝星の2軍成績わらわら。吉田輝星1軍3試合 9.00 0勝0敗3回 KQ6.00 2軍40試合 4.80 2勝5敗60回 KQ6.90 2軍で防御率4点台のリリーフ。思ったよりひどくて草スターなのに放出って実力がよっぽど悪いんやろな。しかも日ハムが出すかよ。吉田輝星じゃなかったらもうクビやろ。オリックスなら球速アップワンチャンあるな。黒木は最速156キロで2軍2点台、余裕で日ハムのが得してるトレード。吉田輝星トレードって見ると大型に見えるけど名前隠して成績だけ表示したらクッソしょっぱいトレードでおもろい。言うて黒木もここ数年全然やぞ。普通に吉田輝星ってトレードに出されるんやってことに驚いてる。吉田輝星2軍成績、全く夢も希望もない数字なんだよな。吉田輝星の2軍成績思ってた5倍くらい悪かった。伸びしろないんかねー。球速落ちてるのがやべえよ。ハム的には山本拓実の方期待してるんやろね。それこそ育成だけど勝ち気とかも吉田よりマシ。これで吉田物にしたら檻の育成すごすぎ。檻は吉田聖コレクター。結構すごいな。檻は吉田をなんとかする算段があるんか。これで吉田が来季155キロ投げる投手なってたら笑う。ありえなくはないんだよな。オリックスは人気が欲しいんやろ。イケメンや知名度あるし。去年の東が吉田ぐらいやったしワンチャンあるで。オリ吉田輝星楽しみやな。